17回目の夏、17音の言葉で君と出会う。好きなんだ俳句。うまく言葉にできるみたいな。隠したその歯、僕は好き。彼のまっすぐで爆発的なメッセージがひと夏の思い出に記憶される。まっすぐにほらとサイダーのように言葉が湧き上がる。